TBX1000 エンジンの始動確認動画です。今回の車両ですが、エンジン動作、セルにて、非常にスムーズにエンジン始動いたします。また、吹き上がり動作ですが、こちらも、調子の良い車両となっております。若干のかぶり等はあるものの、吹き上がり、気持ちよく、吹き上がる、良い車両かと思われます。また、エンジン音も、静かで、この年式の車両、かなりレアな車両なので、これだけの程度でとどめている車両、とても貴重な車両かと思います。また、嫌なひどい白煙、エンジン音等も出ておりません。まだまだ、元気に走っていける車両だと思います。ぜひ原車確認にご来店ください。以上、エンジンの始動確認動画でした。